神社の敷地内に入りますと、猫がくつろいでいますね。甲府市岩久保町の県護国神社です。境内で暮らす5匹の猫が参拝者を迎える姿が数年前から SNS で話題になりました。人懐っこくてかわいい。たくさん撫でさせてくれた。県護国神社は6年前、神社に迷い込んだメス猫を保護したことがきっかけとなり、